皆さん、こんばんは。ランルイのルイです。映画が公開されるということで、配給のことをいろいろ話していきたいなと思います。お願いします。お願いします。早速やけど、ルイ君、配球好きなキャラは誰やと思う？自分も高校時代とか、ずっとキャプテンやってたんで、キャプテンの沢村選手うん。がやっぱり自分となんかマッチングする部分とかあって、自分の高校時代とかいろいろ思い出すなっていう感じで見てました。3年生キャプテンってさ、本当に1年生、2年生全員をこうまとめ役としてすごい頑張らはる選手やけど、ルイ君のキャプテンの形、この背中で見てついてこいタイプとかさ、めちゃめちゃ激飛ばして厳しくいくタイプとかあるやん。自分の中でのどんなキャプテンやった？自分、小中高大、ずっとキャプテンやってきて、一番大事にしてたのは、後輩とか同期についていきたくないなって思われたら終わりやなって思ってたんで、後輩がなんか先輩やからなんか意見できひんとか、先輩やし言いづらいとか、そういう雰囲気を作るのはめっちゃ嫌で、年代関係なく喋るっていうのは意識してたかなって思いますけど。まあ、チームワークとかにあるもんね、やっぱり。やっぱりバレーってボールつなぐからコミュニケーション取らんとあかんから、そんなに硬くなるっていうよりかは上下関係なく何でも意見してなみたいな感じで言ってましたね。やっぱり大事なポジションやん、キャプテンって。なんかやっぱ責任感みたいなとか、やっぱあるんで、自分の中でさ。でも目標にしているとかっていうのはあんまりなくて、自分は自分らしい新しいキャプテン像でやればいいかなっていうのはずっと思ってたから、先輩のキャプテンとかの考えとかも取り入れつつ、それを自分でどうしたいかっていうのを自分なりに変えていろいろやってましたね。なるほど。ちなみにさ、ハイキューの中で、キャプテンが代々卒業して変わっていくやん。先輩がキャプテンやはって、学年が変わって次のキャプテン。で、ハイキューの中でも、次のキャプテン、今、その沢村君の次の2年生のキャプテンは、カラスの術縁の下って、みんながこう、満場一致で、まあ、キャプテンは次は力やろうみたいなシーンがあるんやけど、でキャプテンの決め方って、レイ君、どんな感じだった？監督から。監督からの指名やったんや。そうですね、やってくれへんかみたいな感じで言われたのと、大学の時もそんな感じ、あとは自分がやるしかないかなっていうのもあって、やりますって言いました。1年生、2年生とかのいろんなタイプの人いるやん。言うこと聞く人、聞かへん人とか。いますね。はしゃぐ人、はしゃがへん人とか。いますね。そこで、なんか締めるポイントみたいなのなかった？言うこと聞いてもらうための。言うこと聞かない人にやっぱ目が行きがちやけど、そっちばっかりに気を使ってたら、自分のプレーもおろそかになるし、できてる子はできてる子でいるし、そんなにほっとくわけじゃないけど、そっちに力を使いすぎるんじゃなくて、どっちかというとやっぱりやろうとしてる人たちにしっかりアプローチしていくというか。でも高校とかもサンバーズとかもそんなになんかもうやる気がないとか、そういう人なんかそんな次元ではやってないというか。まあ、そうやな。ある程度はみんなやるから、その上でやっぱりプレーがっていうのはなんなりとはあったけど、そんなにマイナスっていう人にはやってないかなって感じします。話どんどん返っていくんやけど、今回のカラスのとデコマって、監督、コーチが因縁の対決みたいなところがあるんですけど、めちゃめちゃ怖い、ビシッとする監督、それこそ白鳥沢の鷲津先生とかに、常にこう選手がピリッとしてる監督もいれば、ネコマの先生とかめっちゃニコニコしてたりとか、いろんな先生とか監督あると思うけどさ、レイ君の時って監督とかコーチってどんなタイプの人やった？やっぱり関西弁でめっちゃ怒鳴られるみたいなことは毎日というか厳しいですね。そこはな、自分の価値観ですけど、高校生まではやっぱりある程度監督とかコーチが練習メニューを提示してもらわないと、こう自主的にやるっていうのはなかなか難しいのかなと思いますけどね。ここはなかなか難しいよね、いきなりは。難しい。ある程度やっぱり監督とかコーチが基盤を用意して、そこから自分たちがどうしたいかとかどうなりたいかっていうのを考えて、こういうのをやりたいですとか取り入れていくっていうのは、もう配球とかのエンジン速攻とかあるじゃないですか。ああいうのも多分自分らでやるみたいな感じになってると思うんで、監督に言われたからやるみたいな感じじゃないですよね、多分。それぞれの武器が重なってできたやつやもんな。自分たちがどうしたいかっていう考えてやるのもすごい大事なのかなと思いますね。もう個人的な背景の中でも一番好きなユニフォームをこう試合のもらった時にこう嬉しくて長春シーンがあるけど、初めてそのいわゆるこうユニフォームをもらう喜びみたいな。
やっぱそういうのって覚えてる？それはもう最近ですね、自分。あーありがたいことなるほどに、大学まではもう1年生の時から試合に出させてもらうっていうのが、自分の中では当たり前になっちゃってて、ベンチアウトの人たちの気持ちっていうのは考えようとはしてたけど、考えれてなかったなって今めっちゃ思ってて、V1 のサントリーに来て、今年はありがたいことにユニフォームを着させてもらってるんですけど、去年とかあんまりユニフォームも着れなくて、ユニフォームを着るのにもこんなに大変で、いろんな思いとかがあるんやっていうのは、社会人になってから初めて知ったんで、そっちの気持ちも理解、今はできてるんで、プレーする上で全然経験値が違うなって思ってます。なるほどね。今回、劇場版でカラスノとネコマって違う県の練習試合をしてた相手とかだけど、同じチームでよく練習試合する高校とかってあった？あります。そういう時って顔見知りになるわけやん。あの選手がブロックがすごいとか、分かるもん、何回もやってたら。高校の時って、もう1日で10何セットって練習でやるんですよ。今やったらありえへんけど、1日中やってたから、何回やんねんっていう感じだったから、それを2、3日連続でやったりとかは全然あったし。やっぱさ、仲いいの、最終的にはライバルなんやけど、一緒にその強くなるためにずっと練習試合をしてる味方でもあり的みたいなところあるんだけど、やっぱそういう感覚ってある？ありますね。東山の時は、京都の高校とは練習試合1回もしたことなくて、ほぼ県外とか、大学生とか、大学生とかも大学生とかも全然やってました。OB の人と。OB がたまに来たりとかありましたけど、そんながっつりやることはなかったですけど、それこそ、西田選手とかのいた海星高校とか、もう練習試合結構やってましたね。学年違うよな、全然。一緒っすよ。そうなんや。一緒ですよ。ほんなら実際にやってたんや。やってました、やってました。もう彼の方がもうそのまま V リーグに行ったんで、年上みたいな感じですけど。当時から西田選手、注目選手やってるけど、マークしようみたいなのってないの？西田選手がいた高校ももう一人でどっからでも打つみたいな感じだったんで、マークしまくって抑えようみたいな感じでそうやんね。やってましたね。敵チームのそういう情報って、トーナメントとかになってくるとさ、初めて当たるチームばっかりやん。そうですね。相手情報を見て、自分たちのプレー変えたりとか、すごいブロックの強いチームとか、それぞれの色があるやん。そのアタックがすげえスパイカーがいるとか。そういうのって試合中に考えてやん。試合中にもやりますけど、ちょうど自分が高校ぐらいの時に、そういうデータとかアナリストとか、データバレーみたいな感じが始めたぐらいかな、多分。V リーグは多分前からやってたと思うんですけど、高校で言ったら、駿台学園さんが一番そういうデータとかは配信に取り入れてるんかなって聞きますけど、東山は紙で書いたりとかはしてましたけど、リオさんが来てだいぶそういうデータだったりとかはやってると思うんですけど、自分は鎮西高校と謙信と試合した時、すっごい対策してました。それは前もって情報があったしってこと？はい、うちが1個勝ったらシードの鎮西高校と当たるってなってたんで、めっちゃ対策してましたね。1ヶ月以上してましたね。具体的にどういう対策方法があるんですか？簡単に言ったら、これはもうデータの話なんですけど、試合の動画があるじゃないですか。その中でどのコースが多いとかが絵になって出てくるんですよ。なるほどな。それはライトがストレートとかそういうこと？ここクロスが多いとか、この攻撃が多いとか、例えばこのローテーションが6個あるじゃないですか。このローテーションではセッターがここに上げることが多いとか。なるほど。とかこの攻撃はあんまり得意じゃないとか。もうそういうデータをもう叩き込む感じなんや、みんなで。とか、こっちがサーブ打つときに、このローテーションのときはこの人を狙った方が点数が取りやすいとか。なるほどな。そういうのはもう今、それでこそサントリーとかもすごいデータを取り入れてるんで、V のチームはさ、データバレーはめっちゃやってると思います。それが本当に主流になってきてってことやんね。配球ではあんまないですよね、データとか。まだないなって言っても、配球に関しては、みんな初めてやけど、知ってる確認になるよね。あのチームはあいつがすごいみたいな、全国的に強いみたいな人らばっかりやったけど、そういう情報はみんな知ってる程度やったはったみたいなところあるけど、ネコマのセッターがすごい切れ者やって、セッターにこう、フォーカスされることが多かったりするよね。そうですね。でも一番難しいと思いますよ、セッターは。上げることもあるやん、もちろん。ああいうのセッティングの練習とかもすることはあるな。2段トス上げるぐらいですけどね。そういうあんなんも自分できないです。ああ、そうなんや。絶対できないポジションですね。だからそれで言うと、カラスのでな、リベロの西野やってるやん。はいはい。リベロやけど、トスの練習しはんねや。リベロは後ろから。あ、そうなんや。リベロは第2のセッターみたいな感じですから、あ、そうなん。セッターの次にセッター。てか、セッターが1本目触ったら2本目は大体がリベロ
が上げるっていう感じなんで。戦術的に配球では多いけど、あるやっぱりセッターに取らせるとあります。チャンスボール返すなら大体セッターとかライト側に返すみたいなのが結構セオリーですね。それでリベロが上げるっていうのもあれやね。そうですね。まあバレーはまず相手に攻撃させたくないんで、リベロとセッター除いたら4人が攻撃できるわけじゃないですか。4人いて1人でも減らしてたら3人になるじゃないですか。いかにこの攻撃枚数を4にさせないかっていう削り合いなんですよ。なるほど。それを減らすためにどこを狙うか、誰に取らすかっていうのがまあデータというか、なるほどな。それが面白いとこですよ、バレー。結構難しいですけどね、見てるまあまあまあ側的には。そうやね素人の人からしたら、チャンスサーブ入れてるんやろなって思ってたりすると思うんですけど、それが意外と自分らからしたら、もうめっちゃいいサーブやんってなったりします。ちなみにさ、はい、天井サーブって見たことある？天井サーブ見たことないです。やっぱほんまにないやん。ない。漫画でも珍しいみたいな書き方したけど、もう現実的にはやっぱ普通に考えたらないよ。昔やと思いますよ。白いボール使ってた時ぐらいだと思いますよ。漫画で街道が違って照明とか天井の高さで落とせが来るとか、そうなんてあった？照明がとか体育館の鐘で見づらいとか全然ありますよ。やっぱどのスポーツも難しいよね。見てもらうための照明やったりするけど、選手にとっては。めっちゃあります。それこそ世界クラブってインド行った時の体育館とか、今までで一番やりづらい体育館でした。難しかった。それは具体的にどんな？まあ海外やし、気温や気候が違うっていうのもまず前提にあって、会場がすごい黒に包まれてて、画面の映り的にはめっちゃ綺麗に映ってるんですけど、上はもう真っ黒で、斜めに照明が落ちてきてるみたいなんで、コートを照らしてたんで、だからもうセッターからしたらもう地獄のような照明の当たり方やって、すっごいやりづらい体育館でした。なるほど、面白い。サーブって、ルイ君、なんかバリエーション何個ぐらい手持ちとしては使い分けてるの？ショートサーブとかも結構好きやし、まあ、間狙ったりとか5パターンぐらい。こんなそもそも位置変えたりとかもするんで、どっから打ってもいいの9メーターの幅の中やったらどこでもいい。それも選手によっていろいろ変える選手もいたり、ルーティンを作って毎回同じところにコンスタントに打つ選手もいるし、そういうのもデータで出てくるんですごい面白いです。データなんや。なんかダンフロと超強力なスパイクどっちも。ハイブリッドサーブですか？ハイブリッドサーブっていうの。関田さんとか打ってるやつかな。両方打つみたいな、あれもすごいです。今結構そっち主流っていう感じですね。ジャンプサーブが多いですけど、ハイブリッドも割とありますね。小野寺さんとか割と打ちますね。どっちが苦手とかある？得意とか。もうハイブリッドは結構もうどっち打ってくるか分かんなかったりするんで、結局もう騙し合いになってますね。駆け引き。そういやさ、マネージャーっていた？マネージャーは大学の時もいましたし、高校の時は選手の子がちょっとやってたりとかしましたね。女子マネージャーへの憧れみたいなのなかった？男子校っすよ、東山。いや大学の時は女子マネージャーが各学年に何人かいましたけど。練習試合、公式戦とかで言ってたら、敵チームに女子マネージャーがいはった。でも高校生、割といますかね、マネージャー。どうなんやろ？それどころじゃなかったかもしれない。高校の時はボール追いかけてた。なんか言ってたら恥ずかしくなるし、やめて。やばかったです、マジで。そうだよな。ごめんごめん。いや、大丈夫です。猫マには女子マネージャーがいない。ガラスのにはめちゃめちゃ可愛いマネージャーが2人。ベンチとかに座ってありますよね。そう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 。ちなみに、ハイキューの劇場が見に行くの？見に行きたいなと思います。V リーグの試合始まる前とかに、ゴミ捨て場の決戦みたいな広告流れるんで、そこの会場行っても大体。盛り上がるよね。そうですね。ちなみに説明すると、もともと因縁のある高校同士で、猫マって猫とカラスの、カラスと猫の対決やから、ゴミ捨て場にいるイメージから、ゴミ捨て場の決戦って言われてたチーム同士、それがまあどんどん疎遠になってきて、この階級の世代でもう一回また因縁、久しぶりにそことやるようになったみたいな。公式戦の対決がずっと叶わないまま来て、やっとっていう。なるほど。じゃあ見に行きます。レグ泣く？アニメは泣かんっすね。実話とかやったらちょっと弱いですけど。ああ、そうかそうか。配球なんか僕もほんまに一生分ぐらい泣けるぐらい。マジっすか？さっき普通に喋ってたけど、まあまあ泣くの我慢してた。またコメントにかかりますよ。スタッフの人配球好きすぎやろみたいな。こんな泣ける漫画はない。映画館、バースタオル持っていくから。皆さん見に行きましょう。その配球からバレエ好きになった人もいるやろ。言われますもんね。配球から現実のバレエ好きになって見に来ましたっていう人もめっちゃいて。スラムダンクでバスケットフィーバーがあったし。そうですよね。結構言われますね。今アニメからのスポーツとの親和性すごい高いし、バレエも引き続き盛り上げていきましょう。盛り上げていきましょう。皆さんリアルなバレエを見にね、ぜひ会場で。面白いと思いますけどね、生で見てみるのも。実際この漫画で知ってるシーンがいっぱい行われるから。めっちゃ
近いですからね、一番前の席とか来たら。あ、臨場感もすごいしね。ボール飛んできますもん。自分思うんですよ。ヘルメットとか配ったらどうなんて思ってるんですよ。前の3、4列ぐらいはもう携帯とか試合前で触ってはる人が多いんで、頭にボーンって当たったりとか、携帯にババンって当たったりとかするんで、見る側の醍醐味ではあるけど。当たって嬉しいとか多分あんまないと思うんで、男子の球とか特にあれやから、ヘルメット被る人一人ぐらいいてもいいんちゃうって思う。ネット張った方がいいと思うけど。ちょっとなんかこう、みんななんか普通に座ってはるから、危ないでって思ってるんですけど、でも世界中全部そうやもんな。みんなド M なんかなと思ってますい。や違うやろ。アップ見てたら、こっち側のアップと敵側のアップでちゃうことしてるやん。敵側にボール来たり、あれ、ハラハラして見てられる。スパイク練習とかですか？まあ確かに。危ない、当たったの会いたいみたいなのは、確かに危ないですけどね、高校の時とか中学の時とか、危ないみたいなのあったけど、今はもうみんな上手い人ばっかりなんで、ちなみにさ、怪我で出れへんかったら、あった試合がとか。高校は捻挫したぐらいしかないですね。まあ、あと腰痛めたとか、長期的に離脱するのはなかったですね。なかったか。高校生とか体がね、まだまだ成長段階やろし、怪我の多いスポーツではあると思うし。高校の時はもうなんか寝たら治ってましたね。前も言ってたな、なんか寝たら治ってた。何の一日できてたの。今もしてるやん。あの運動量は無理です。足なくなる。でも大学の時は長期的に怪我したんで、膝と腰とそうやんの、結構辛やっかった。ぱり背景も怪我をリアルに書かれてんねんけど、生き物ではあるけども。はい。ということで、配球の話と自分の過去の話とかをいろいろしたんですけど、ぜひ皆さんも配球の映画を見に行って、僕も見に行きたいなと思ってますんで、また見に行ったらどう思ったかっていう感想の動画も撮りたいなと思ってますんで、皆さんもぜひ見に行って、それ面白いなと思ったら会場にも来ていただけたら、リアルでやっぱりバレーボール見てもらったらもっと面白いなって思えると思うので、過去にも撮った自分の解説動画とかも見ていただいたら、より一層バレーボール面白くなると思うんで、皆さんも見に行ってください。バイバーイ。ありがとうございます。